須磨型、須磨防護巡洋艦。須磨、須磨は日本海軍の防護巡洋艦。須磨型の一番艦である。艦名は神戸市の景勝地、須磨にちなんで名付けられた。1921年9月1日、2等海防艦に類別変更され、1923年4月1日に除籍となり雑役船に編入、佐世保防備隊で使用された。1928年に廃船となった。性能初言。